石森からいきましょうか。はい、よろしくお願いいたします。はい、改めまして石森にじかです。今から私の19年間の歴史を皆さんにご紹介していきたいと思います。はい、私は小さい頃から愛嬌があって、近所のおばあちゃん家に一人で行って遊びに行ったりとか、結構人見知りのしない子供だったんですよ。で、幼少期の頃の写真がこちらです。あ、かわいいかわいい。あれゾウじゃないって言ってる時、学校5年生の頃からアイドルのオーディションを受け始めてたんですよ。そうなんだ。そうなんです。あ、他のも、はい、なりたすぎてアイドルのじゃあオーディションを受けようと思って受け始めてたんですけど、うん、その頃の私といったら何、チョコマンの時代だったんですよ。チョコマン、チョコマンって何？何ですか？チョコマンって、チョコマンって何？我々初耳、初耳ですよ。チョコマンって、まあ、その時の写真がこちらです。チョコマン半分何食ってんの？これは爆弾おにぎりですね。爆弾おにぎり、何それ爆弾おにぎりって、いろいろ入ってるやつ。おばあちゃんが作ってくれる昆布と鮭と梅と牛タンが入った、うわうまそう、爆弾おにぎりっていう。いや、そんなの食ってから太るんだね。栄養の塊じゃねえか、1個で。でカメラにメンチ切って、おめえ何見てんだよ、爆弾食ってんだよこっちっていう。先生の時放送で一等賞を取りました。嘘はダメなんだよ、自分ヒストリー。いや、もう幼稚園の頃からずっと時放送はビリっていう、もう決まりがあって、もう走るのも大嫌いでしたし、体育の時間もすっごい大嫌いの子だったんですよ。でも1位取ったの？それがですね、お父さんからのあるアドバイスをきっかけに、私は一等賞を取ることができました。何？そのアドバイスは、体の幅のでかさを生かして人をこう邪魔しろっていうアドバイスをもらったんですよ。お父さんもなかなかのことだな。確かに。それで用意ドンで走った瞬間に体を左右に振って走り続けろっていう、もう、はい、アドバイスをもらって見事に一等賞を取りました。はい、作戦が向上して、作戦勝ちでしたね。それちょっと一言何か、やっぱり欅坂の中だともう上の方になるので、年ももうちょっとこうお姉ちゃんらしくなりたいっていうのと、あとこう欅坂46に何かこう貢献していきたいなって思います。よろしくお願いします。おめでとうございます。ありがとうございます。チョコマンが立派。改めまして原田葵です。これから私の16年間の歴史を紹介していきたいと思います。2000年に生まれたミレミアムベイビーの私ですが、そうか、実は生まれた場所が大阪なんです。あ、そうなの？あ、そうなんだ。ここで幼少期の写真をいくつか用意したのでご覧ください。ほう、やだかわいいやん。あら、かわいい、むっちゃかわいいじゃん。これは何、近所の食堂でバイトしてるのかな。かわいい。何香る、何これ、かわいい写真、やだ。あら、かわいいじゃん。ここでお母さんから聞いた当時のエピソードはこちらです。うん、じゃん。コンセントにフォークを刺そうとしたり、うん、危ない、死んじゃうよ。飲み薬を大量に、うん、死んじゃうよ。飲んだり、うん、自分の前髪をハサミで切って、あのギザギザのオンマユにしちゃったり、テレビの画面の中に入り込もうとしたり、もうそれ貞子と逆のパターンね。逆貞子。サングラスをかけて、ラッパーを吹き鳴らしてました。それもクワマンさんだから、ね。なんかそれでひったくられたらもうクワマンさんですね。その時の写真がこちらです。クワマンさんじゃない。ええよ、ね、これじゃあ意気込みをお願いします。高校生になったので、もう小学生扱いされないように大人っぽくなりつつ、欅坂46にとって必要な存在になりたいと思います。なるほど。なんで笑うんですか。今そういう年頃だなと思って、今一番でも大人びて見られたいぐらいの時だもんね、高1ぐらいって。でほら、そのモジモジした感じ、小4だよね。違います、違います。高1だよね。高校1年生です。高校1年生です。高1か。スッとしたところでおめでとうございました、誕生日。ありがとうございます。